完全に日も暮れてきましたよ。おじの焚き火はまだ続いております。こんな感じ。本当に癒せるな、焚き火ってそれと波の音。今日はAちゃんの子守歌もいりません。ただルービーとタバコがあればそれだけでよし。焚き火に乾杯するか焚き火にもじゃあルービーあげちゃおう。よし、はい、焚き火も一緒にルービーで乾杯しました。はい、家島にもポツポツと明かりが灯ってきましたよ。満潮の伊勢崎海岸でございます。